はい、今12時49分です。滝を高まえてきたので、ここから天からでいきたいと思います。竿はリバーピーク極み天から33ですね。3.3 メーター。若干、レベルラインが60センチくらい長めについてます。それから毛針ですね。毛針がついてます。そりゃそうだ。ここからちょっと寒くなってきたね。なんか寒くなってきた。天気がね曇ってなんかちょっと寒い。よし、ここからモンスターを狙っていくか。ここからあ、行くぞ。来たよ。あー、バレた。バレちゃったよ。よいしょ。上はどうだ。どうだ。これで大きいのいても良さげなんだけどな。いないかね。来た。バシャンと来たね。バシャンといたよいないかなと思ったらバシャンと来たね。両型いいサイズだね。バシャンとがっぽり食ってますね。はい、いやー、いいね、いいね。でかい毛針をばっくり食べてる。はいいいサイズ。ああ、逃げた。26ぐらいだ。バシャーンってバシャーンって滑りそう。ジャンプ。狙いはモンスタージャイ。あ、追ってきた。小さい。やめろ来たまあ小さくもねえな追ってきたの見えたけど小さくもない。小さく見えたけど小さくもない。いや、いいね、いいね、いいヤマメだ。数は数えてねえよ。めんどくせえから。今日は大きいの釣る。
ないか。登れるのか。雨はとりあえずやんだ。うりゃ登れた。おお、来た。おお、小さい。外れた。外れが多いな。外れが多い。じゃあどうだ。ほいほい。あーくそ。あれ、秘密兵器を出さないと。秘密兵器。今魚が上がってたね、上に気づいて。おお、いた。来た。あ、来た。今ギランって食ったの見えたね。よいしょ。あ、外れた。外れが多いな。ちょっときゃすごい来る。すごい釣れんなこれ。外れた。外ればっかだ。針が丸まってきたなこれな。あの上もいそうだね。こっちまだいそうだね。なんか今引っ張ったとこへ引っ張られた。あそこに泳いでる。奥にいる。入った。というかさらに奥にいるな。難しいな。入ってもさすぐ引っ張れるじゃんね、あれで水で。中に入るんだけど、あ、振り向いたけど。ほら見に来るんだけど、いや大きくねえからいいか。そんな大きくねえわ。おいっち。もうすぐね引っ張れちゃうのよこれが。上行こう。上行こう。どうだ。来たよ。ああ、すげえ外れんな。まずいな。すげえ外れる。お、食った。あ、今食ったんだよな。もう来ねえか。今顔をニョキって顔出して食ったぞ。あ、まだ泳いでんだ。食え。もうダメか。1回目のあれでスルーだもんな。スルーしてる。スルー。すごいね。1回スカっただけでスルー。
あと虫。うわ、ルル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 。来たか。来たよ。ほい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 。両型。あ、日が出てきた。雨降ったり日が出たり。両型。両型に降りました。26ぐらいだ。7ぐらいあるんじゃないこれ。27ぐらいありそうだね。あ、日が出てきた。いいね。いいね、いいね。もういねえかな。次、上。こういうとこの上にね、いるんだよ、よく。大きいのがこういうところに。油断をしていると結構こう流れが速いところの底の方にへばってるんだよね。で結構しつこく流してると釣れるんだよ。でかいの。もういないか。いない。いないの。ああ、いたいたいた。あっち行った。あっち行っちゃった。すごい泳いでる。いたじゃないかよ。ああ、みんな逃げてた。泡の下の方に。あ、そこに一匹。あ、来た。そこにもいたか。まだまだいる。まだまだいる。こいつも悪くはない。こいつはモーセックスだ。はいよ。ほい。下のとこに毛が引っかかってんだよな。これは別にバーブレスなんだけど、下がジャリジャリしてそこに毛が引っかかってる。
粘っても大きくねえからいいか。ちょっとあっちを釣ろう。まだいるんだけどな。あー、バレた。そう、合わせが遅いんだ、合わせが。あ、違うか。なんか来てたよ、今。食ってたよ、俺。まだ泳いでんね。まだいる。来た。おっしゃ。お、結構暴れんな、これ。暴れんじゃー。悪くない。いやー、いいね、いいね。いいね、いいね。皮一枚。はい。すごい。で、蜘蛛の巣を切り裂いて、そこ。蜘蛛の巣を切り裂いてのそこ。あ、もうちょい大きいの見たような気したな、あっち。あう、失敗。あ、晴れてきた。いいね。お、いないか。もうちょっとね、でかいのが見えたような気がしたんだよな。違うか。お、見えた。来たよ。おお、結構引くね。引くよ、引くよ。よいしょー。両型。すげえいるな、魚が。すごいいる。はい。あっちだよ、お家は。お家はこっちだよ。よし、上行こう。すごいいるな。あとは大きいやつを釣らなきゃ。よいしょ。このいいな、黒い毛針作ろう。また作ろう。黒毛針、千人黒毛針。はい、1時40分です。ちょっと寒いんでね、ヤッケを着ました。ジャンバーというよりヤッケですね。あ、いたいたよ。今毛針に反応したんだけど潜っちゃったね。もっと前に行って迷彩服だから一応沈んだかな。あ、沈んだっぽいな。一瞬毛針に反応したんだけどな。
じゃないか。こっちのやつは沈んだな。上に浮いてたんだよな。あ、走った。あとはあっちだ。あの中にいいんだろう、渦巻きの中には。来た。ああ、来たね。あ、まだあっちにも浮いてるね。もう来ないか。ダメでござる。上に行こう。おうおう。来た。来たよ。ピシッて引っ張ってたね。姿見えず。ああ、こっち来いよバカ。ああ、くそか。まあまあいいサイズだな。まあまあサイズじゃんおい。おいしょよいしょ。お、両型っていうかきれいだね。きれい。かっこいいなこれ。きれい。天からでも釣りましたよと。ほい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 。はいはいはい。はい。これはいい魚ですね。なかなか寄ってこねえと思ったら結構いいサイズだった。はいはいはい。これは尺ぐらいになりそうだけど、今年産卵しちゃったら死んじゃうんだな、多分な。27ぐらいかな。27ぐらい。また来年まで残ってるやな。尺クラスになるんだろうけど、多分卵を産卵して死んじゃうんだろうな。もういねえか、さすがに。あんだけ割ったやったら。よし、今日も狙ってみるぜ。こっから小さいのはかけるな。大きいのだけかけろ。いるかな。ちょっといるかどうか定かじゃない。あ、手前に小さいのはいるな。手前に小さいのはいる。大きいのはまだ見えない。で絡まってる。08結構ごついな、糸が。08 シーガーグランドマックス08。結構これ切れねえよこれ。あー、手前に降りて、あー、食ってる。あ、24ぐらいか。
狙いがビッグワンだ。おお、なんか食ってきたけど、今は小さいやつかな。でもなんか食ってきたけど、前行こう。大きいのいるかな。見えねえ。あそこだ。大きい、あれ大きいやつじゃない、あれ。流れの。大きいやつじゃない？違うかな。違うかな。手前にもいるだけね、小さいのは。ちいてのいいんだけどな。狙いは大きいやつだ。見えねえな、大きいのは。いないのか。いないかね。いないな。動いてねえな。見えてねえな。これだ。なんか今来たぞ、いいやつが。なんだよ、いつも目まといのせいじゃねえかよ。今いいサイズだったの、おい。またいた。いてもすごい大きいってわけじゃないもんな、あれもな。今かかったやつはまあまあいいサイズだって。おい、なんだよ、今ゴリャンってなって、ゴリャンと。ダメだ、小せえ。なんだよ、外れろ外れろ外れろ。外れねえし、さっきの大きいやつ外れなきゃいいんだけど。外れた。
れはどうだ、これはどうだ、こいつはどうだ、まあまあ引くけど、これまあまあ引くな、こいつはどうだ、引くな尺はねえか、けどいいサイズだな。よいしょよいしょよいしょ。おお、太えなおいすげえいい魚、いい魚。尺はなんか太いだけで寸詰まりだけど、魚的にはすげえいい魚だ。顔は尺なんだけどな。29ぐらいだろうなこれな、感じ的に。すげえ引いたな。すげえ引いた。お、尺あんじゃん、尺。あ、尺あんじゃん。30センチ、4ミリ、5ミリぐらい。尺あった尺ヤマメ。顔が尺っぽいもんね。あっちに置いて。はいよ。すまんの、まだいそうだな。まだいそう。持ってきたのは上だね。いいサイズ、いいサイズ。毛バレを持ってきた。パクって食べた。これままだよ、これ。ままだぞ、これ。尺まではねえけど。尺まではねえけど、いいサイズだね。いるかな。ここから上はいない。ここから上さこれはすげえ太え。すげえいいヤマメだすげえ太え。冷てえ。尺はないにしてもすごい28ぐらいだろこれ。すげえ太え。28だな。すげえかっこいい。これは写真撮っとこう。すげえ太えいいの釣れだね。なんだよこれは。天から33。なんだよこれは。28。おいサンキュー。大きくなれ。多分個体数が少ないからすごい太くなれんだよなこれな。すげえ太いもんほらめっちゃ幅広。よし、ここで大きくなってくれ。幅広ヤマメちゃん。
すげえなこれ、幅がこれいけ、すごいすげえ。釣りバム、絶賛発売中。お求めは、ベース、釣りオモショップ、検索。